ね、あの私と社員のね昼食ランチスポットだよね。そうそうそう、この辺はね、いろいろ美味しいお店があるけど、あのね、ここの中華料理屋喜楽って言うんだけど、とりあえず今見てもすげえ並んでるじゃん。うまいんだよね。あ、おっしゃいるよ。あのおっしゃい、ちょっとタバコ吸いながらレバニラ作んでね、こうやっていい味出てんだよね。おっしゃいるよ。おじさんすごいいい感じだよね。おばさんちょっと不愛想だけどね。怖いんだよね、おばさん。でもこれ見てないといいね。もう1時45分で終わりましたとか言うんだよね。あの行くときはですね、ランチ1時45分で終わりとか言うんですよ。結構この辺美味しいものたくさんあるからね。魚も食えるし、そう、お魚屋さんのね定食もそこにあるし、うなぎ屋さんもあるし、お寿司屋さんもあるし。ラキムが言ったみたいに魚俺のフェイバリットディッシュだから。あ、そうなの、うん、何のお魚が好きなの。うん、ブリとか。あ、そう、まあ、生も刺身も好きだし。あ、そうなんだ。ここさ今なくなっちゃったんだけど、うん、こうなる前は友達のあの水道屋だったんだ、友達にして。水道屋、うん、いつもここ来て、うん、ここでこの家にお邪魔になってたよ。へえ。でも前はこういう家じゃないんでしょ。全然違う。へえ。もう今はね、なんかね、そうだよね、全然渋谷代表。渋谷代表。このですね、引っ越したって書いてあるんですけど休みだね、今日は。今日はね、いつもおばちゃんがいるんだけど、ここはね、知る人ぞ知るスポットだよね。そうそうそう、あの、なんていうの言えば、家具屋。うん、一応家具屋でしょ。なんか家庭家具、簡単な家具を売ってる店だよね。だけど、なんでここが重要かっていうとですね、あの、レコード箱。なんだっけ、チャダラも多くて買うっていうしね、うん、あと、お酒。ここだったし、店のあの親父が俺のもう上のだいぶ上の先輩なんだけど、話が長くていつも買いに来るとこの間誰が来たとか、もうムロが来たとか、あ、言うんだ、おじさんしてんだ。話長くてね、すげえ足止め食らうんだよね。だってマンハッタンレコードもここで買ってるって言ってたよ、レコードも。マンハッタンの社長とか、うん、その辺友達でレコードコレクターやってて、うん、あ、そうなんだ。そう、だからレコード箱ってなかなか難しいんだけど、ここ裏渋谷、結構頑丈、ひこまさで、ひこまさ、俺も買ってるから。そうそうそう、うちも買ってるし